それはね1975年ぐらいかな。僕がフランスのストラスブルグの大学の文学部にいて、1年生の哲学科に入ってたんですけれども、一番最初の授業出て、なんか自分は哲学やれないなみたいなすごいショックを感じて、ちょうどね、日本でもちょっと知られてジャン・リュク・ナンシーという人の彼が初めて大学の先生になって来てたあれで、哲学の授業出てたんですけれども、哲学の授業の場所で結局受けてるのはねフランス人、がメインなんだけども、みんな17、8とかね。でやっぱり授業の進め方みたいなのは、原文をやっぱり読むというのがあれだったんで、フランス語もそうだけどドイツ語とか英語とかだから3カ国語ぐらいできないとちょっと授業についていけないなみたいなのをすごい1回目の授業でちょっと思い知らされて、これはちょっと自分にはダメだなということで、日本に帰るかないかなみたいな形で、それで学部出て歩いてたら大学の隣がちょうど美術学校だったんですよ。それでちょうど外国人の場合滞在許可証もらわなきゃいけないのに、学生証明書がいったりするんで、ちょうどそれがねそろそろ切れる頃だったんで、これで日本帰ろうかなと思ってたんだけども、隣が美術学校だったからそこの方に入ってというか見学に行って、そしたらそれが版画のクラスだったかな、リトグラフかなんかやってるクラスだったと思うんですけど、で見学に行ったら何しに来たみたいな感じでいや見学ですとかっていうことで、済ませようと思ってたんですけど、見てる時にそこにいる教師が「お前なんか、少し書けるのか?」とかって言うから「いやー」とかって言うんだ。それで「じゃあここで書いてみろ」とかっつって石板を渡されて、大きな石板を渡されてチョークとで書けとか言われてでみたいな感じで、それで一応書いたんですよ。そしたらなんかね教師が「もう明日から来ていいよ」とか言ってほんで一応学生証もそれでもらえるようになって、でそれからですよね。だから美術やるようになったというか、そういうきっかけで美術やるようになったんですよ。はっきり言って僕は日本にいた時は大学受験して失敗したりしてて、だから結局、なかなかうまくいかない感じでいたんだけども、中学校ぐらいの時から哲学をやりたいなと思ってたから、だからやっぱりそういう大学に大学というか方に行きたいなと思ってたんですけど、私の能力と成績では全然そういうところには向かえず。で最終的に自分ではいや日本にいたら日本だと自分の才能とかっていうのは認められないんじゃないかなみたいなすごいバカなことを考えて、それで外国に行ってフランスなんかだとほら1年から哲学の授業があるから、それで、フランスに行くっていうことで妄想ですよね初めはストラスブルグにいてやってって、そのストラスブルグの先生っていうか、その先生がお前は才能があるからずっと一生アートやっていけとかって言われて、やっていけ言われても食えてるわけじゃないし、それでその後3年ぐらいいたらカールスルイエの美術学校にお前行かないか、ドイツですよね。でそこに行って半年ぐらいいたのかな。それちょっと喧嘩して辞めてパリ行っちゃったんですけども、
フランスはそういうのなかったです。ドイツだと必ず自分の作品作ると、ゼネスタの終わりっていうか楽器の終わりに学生が自分の作品を置いてみんなに説明するわけですよ。で僕もなんかそういう説明を求められたんですけど、その時は僕はかなりコンセプチュアルな作品作ってて、パフォーマンスと作品が一緒になったような感じで真っ白のキャンバスにボタンをクリップボタンが布で取り付けられてて、でこっち側にガラスがあって、やっぱ四隅にクリップボタンがついてて、でみんながみんな見てる前でガラス持ってキャンバスにガラスを食いつけると、ボタンがついてるんでガチャッとくっつくわけですよ。でガチャッとつけて、これが作品ですみたいな感じでドイツ人みんないたんだけど、誰も何も言わなくてね、その時は。でみんないやなんかダスイスクラーみたいな感じで明快明晰みたいな感じで誰も質問なしで終わったんですよ。でもう一人日本人がその時いて、彼は版画やってたんだけども、ちょっとドイツのねポール・ブンダリヒみたいな作品作っててやってて、で彼はなんかプレゼンですごくドイツ人からめちゃくちゃに批判されて、いや言われて、で今度はそのクラスの中で一応なんか一番頑張ってるドイツ人の若い作家の人があれやってて、いたんで、僕はなんか知り合いの日本人がいろいろ批判されたから、批判というか、はっきり言えばあれなんですよね。版画を彼やってるから日本の版画っていうのは浮世絵じゃねえかみたいな、そういう定型パターンがね向こうの方にあって、なんで浮世絵のやつがなんでこんな作品作ってんだみたいな、お前たちの文化的なアイデンティティはどうなったんだみたいな、そういう話ですよね。そういう話で突っ込まれて、で僕の方には何も言われなかったんで、それでそのドイツ人の一番クラスで最先端というか先頭を走ってる子が作品作って、で僕はそれに批判してお前たちが作ってる作品アメリカアートのあれじゃないか、2番煎じじゃないかと、でもわーっとなってそういうのから少しずつ自分が何を作るかっていうか、そういうことを考えなきゃいけないようになって、それでパリにしばらくいて、でパリの美術学校入って3年ぐらいいたのかな。美術学校の中はどっちかというとそうだよね、モダンアートの終わりみたいな感じの作品先生たちがやってて、現代アートは誰もやってない状態だったんで、これじゃダメだなということで僕はなんかデュッセルドルフに行くようにしたんですよ。でそのデュッセルドルフの関わりも、ストラスブールに僕が初め行った時にたまたまなんか放浪してきてる、なんか流れてきてる日本人がいて、でその日本人がデュッセルドルフの美術学校にいて、建築のハンス・ホラインっていう、ウィーンの出身の建築家ですよね。彼からなんかねヨーゼフ・ボイスの話とかデュッセルドルフの美術の話を聞いてたんで、それで、デュッセルドルフが現代美術ということで、デュッセルドルフに行くっていうか、でその時にちょうど自分が何にとかっていうかいろんなことを考えてて、結局ヨーロッパで自分が作品作っていったりしてると、必ずドイツ人から聞かれるようなことを聞かれるから、その辺の問題考えなきゃいけないなということで暇に任せて、デュッセルドルフに行く直前ぐらいから現代美術序説とかっていうのを書き始めて、でデュッセルドルフ着いて、ででもデュッセルドルフの方はね全然なんか問題なく、作品、一応見せたら、次の日からすぐ学生になれて、で事務局の方から文句が来たんですよ。ドイツ語の証明書がない人間に証明書を出せないとかって言ったら、教師がすぐ電話して「アーティストに証明書、語学証明書なんかいらないんだよ」とかってガチャって、それでデュッセルドルフにいて、
それで一応なんか教師からね、生活の方は大丈夫かとか聞かれて、だから奨学金の手続きとかいろいろお金をもらったり、それから住むところなんかを全部手配してくれて、お金の方はなんか当時のデュッセルドルフのアートコレクターやってたその、地域の地方銀行の頭取、そこがアートコレクターだったんで、彼が毎月僕の生活費を出してくれるってことでもらってでちょうどその時にデュッセルドルフの美術学校から毎年デュッセルドルフの美術学校は2人かな、学生に賞を出してるんですよ。その年にいい学生に。当時は150万ぐらい出してて、で僕その150万もらって、その150万でコピーで本作って30冊日本語ですけどね、でそれを日本に送ったりしてて、そんな感じですよね。それでいろいろ考えるみたいな僕の中では勝手にリンクしてやってますよね。結局、僕は現象学に興味があったんでフェノメノロジーをやりたいなと思ってて、ストラスブールにフッサール文庫があるんでやりたいと思ってたんですよ。でところが挫折したんだけども、自分のその作品活動がそのフェノメノロジーですか、現象学でいうエポケとかっていうその思考のやり方みたいなやつがあって、それをアートの方に転用するっていうか、それで日常自分がやってることをエポケして記録にしてというか、デッサンを作ってで作品作るみたいな。フェノメノロジーの元の方はほらデカルトとかそういう人がいるから、ああいう人が言う自分の生活の中で考えるみたいな、そういうスタイルでやればアカデミックじゃなくてもアマチュアで哲学みたいなことがやっていけるかなみたいな僕が日本に戻ってきてからいろんな作家の人と出会ったりしていろいろ話してて、日本の美術の中におけるアメリカンフォーマリズムの非常に大きな影響っていうか、やっぱりそういうなんか理論性みたいなものをベースにしながら作品作るみたいな、抽象絵画作ったり作品作ったりするとかっていうのがあるけど、僕の方はなんかすごくいい加減なので、はっきり言って、これもそうだけども、地域性についての作品はその地域性の問題とかをいろいろ考えながら、それで作るわけだけども、その他にこういうふうな感じの彫刻とかドローイングとか作ってるわけですよ。だから、日本帰ってきた時にも人から言われたんだけども、結局僕は2つ地域性とか社会性とかそういうことについての問題の作品と、そうじゃないタイプの作品、この2つをやってるっていうので、人によってはね、僕にハンス・ハーケンみたいにそういうのを一緒にできないのかみたいなことをね、僕なんか何回も言われたことあるんですよ。でもなんか僕はなんかやっぱりいろいろやってみたけども、なんか自分の能力といろんな点でちょっとできないなみたいな。だから僕はなんか本当に自己矛盾してるかもしれないけど、そういう2つやっていくみたいなことで制作してるんですよね。だからさっき言ったこっち側の方の作品はどっちかというともう直感主義というか、さっきのガラスの作品の方もそうだけども、大体僕がこういう立体作るこっち側のタイプの方の作品の時にはほとんど考えないですよ。大体頭の中に仕上がりのイメージが出てくるんで、ただそれを作ってるっていうだけなんですよ。だからいろんな作家の人たちみたいにずっとなんか
長期にわたって考えてこう検索してね、切磋琢磨じゃないかなんかして作り上げるっていうそういうのじゃなくて、僕の場合大体こういう作品はパッとこうある時いくつか浮かんでくるから、それのいいやつをこう作品にしてんですよ。この作品を作ってたのは、これ佐賀でこれ作ったんだけども、その時はちょっとしたレジデンスのような感じで行って、その場で1週間ぐらいでとかちょっともう10日間ぐらいでこう20点ぐらい作んなきゃいけないみたいなそこの展示空間が前は、ちょっとした介護施設だったらしくて、それを全部こう天井を剥ぎ取って、廃材なんかその表に積んであって、でこちら側が白い壁の空間になって、展示空間として使ってるけど、外にその、廃材が全部置いてあったんですよ。そこにあるものをも使ってともかく20点ぐらいの作品、立体作品を作んなきゃいけない。でその中でこういうのもだからもうほとんど、90何%は廃材で、あとはこういうボールとかをね買ってくるとか、前に自分が使ってた要素のものをで近くのホームセンターで手に入るものをちょっと使って、あるものを使うっていうのと、もう一つはやっぱり、普通は物でしかない、存在っていうか、それをその美術作品っていうか、そういう違うカテゴリーのものにこう変容っていうか変えられるかみたいな。だから変に言うと物質のものを精神みたいなものに変容させることができるかっていうかね。バスケットボールというか、僕はドイツにいる時に円形の丸についての本とかっていうのを書いて、その丸のこう形、円とか球形、球体とかそういうものについての意味とか、それからシンボル性とかなんかそういうのをまとめた図で書いてコンセプチュアルなあれですけど、そういうドローイングを、本にして出したことがあるんですよ。日本に戻ってきてからはね、その日本の抽象絵画の中でよく現れてくる丸とかね、そういうのもあるから、で日本人のその、丸に対するとか球体に対するその、意識の在り方みたいなのを考えたりしてて、その円形状のもの、そのさっきの、アーツで他入ってる作品も亜鉛メッキの鉄パイプのところにこう組み上げて、で下のところ土台のところの一部を倒れないようにこのボールが下支えるみたいな、そういう形でやってて。ストラスブールとかパリとかデュッセルドルフの美術学校にいて、授業とかないから学ぶものって何もないんですよ。いる学生は作品みんな作ってるから授業とかないんですよ。デュッセルドルフなんかの場合はボイスみたいな人がいたりとか、ゲルハルト・リヒターみたいなのもいたりとか、いろいろ写真の、やってた有名なベッシャーとかね、ああいうのが隣のクラスにいたりとか、いろいろしたけれども、その日本みたいにほら造形1とか2とか、あるいは美術史とかっていう授業もあるけれども、それは教職を取る人が大学に行って受けるわけですよ。で美術学校クンストアカデミーの中にいる学生は俗に言う作家になりたいっていうかさ、そういう人なんでそんなの受けないんですよ。でね、デュッセルドルフの場合、例えば10人クラスに入るじゃないですか。そうすると1年から2年になる時に5人落ちるわけですよ。今度は2年から3年に行く時にまた落ちるわけですよ。だから卒業できるのは2人ぐらいしかいないんですよ、入った人間の中の。
でね、まあ、向こうの先生たちリヒターとかほらああいう先生たちに言わせればうちの学校はドイツ美術を背負っていける作家を作ってるんで、そんな教えてるとこじゃねえから一人の天才が出ればいいんだっつって言ってるからそんなねだからね、ドイツなんかだとまず卒業する前の学生なんかでも、ね、ゲルハット・リヒターのクラスなんかの生徒でリヒターがすごく高く評価したりした生徒なんかは学生の時にもうドキュメンタリー出たりするから、全然その日本とあれがこうシステムっていうか違うし、奨学金がもらえるあれも違うじゃないですか。だからでアトリエもその、例えばこのぐらいの、まあ、空間を大体みんなその、デュッセルドルフの学生でちょっと上の方の連中になるとみんな持ってるんですよ。1平方メートルが100円なので大体これだと2万円ぐらい払えば月に持てるというか、そういうふうに、待遇ね、市の方とか県の方とか、そういうようなところもアーティストに対してすごくこういい待遇してるわけですよ。で日本なんかだとそんなのないし、それからコレクターもいないし、で日本だとやっぱりほら芸大でとかむさびとかたまびとかってこういう大学のバスでみんな出来上がってるじゃないですか。なんかいろいろ初めのうちはね、そのいろんなものが違うなみたいなことを、こんなんじゃよくねえんじゃないのとかって言ったら、なんかそんなにドイツがいいんだったらドイツに帰りゃいいじゃんって何度も言われましたよ僕。いくつか問題があるなと思って考えてたりしてるのは、やっぱり90年代の半ばぐらいに最初の現代美術の国際アートフェアが晴海で行われたんですよ。僕の知ってるデュッセルドルフの画廊もそれ出してたんで連絡が来て、僕は会いに行ったんですよね、晴海に。ヨーロッパの中では有名な画廊なんだけども、でその画廊の人が言うのによしお前なんかね、日本はお金があってあれだとかって言ってんのに誰も作品買わないし見に来ないよとかっつって、どうしてみたいな。その後その辺の画廊は次の、アートフェアにはもう出さなくなって、ほんで、アートフェアの規模もおそらくちっちゃくなって、でその後横浜の方にアートフェア移ったわけですよ。それもだんだん年々縮小で、それで特に現代美術の作品を扱ってる欧米の画廊がだんだん出なくなって、で韓国とか、ね、そういうところの画廊が出してきたりして、で大体日本の画廊も現代美術よりもある意味で言うとその骨董品みたいなやつ扱いやつが出てきて、それで今赤坂の方にその後移って、で赤坂の方はもうほとんど現代美術というよりも骨董品半分みたいなそれからやっぱり90年代の終わりぐらいの時に確か愛知で万国博があった辺あたりかなんか、確かニューヨーク近代美術館の出店を出すみたいな話があったんですよね。でそれもなんか流れちゃった。でその後、やっぱり今のアジアでマーケットが出てきて、そのシンガポールだとか上海とかなんかになってる中でグゲンハイムの出店を作るって話があって、スペインにもできたし、でアジアにもグーゲンハイム作りたいとかって言うんで、それも日本もっていう話もあったみたいで、結局日本にはなくなっちゃったわけですよ。でだから日本ではほら美術館できて画廊ができてるんだけども、日本の中のマーケットって全然インターナショナルになってないですよね。でもう一つはやっぱり日本の美術自体がインターナショナルなところに関わるような共通の問題意識持ってないと思いますよ、なんか今。だからすごく内向きの感じで盛り上がってんじゃないかなと思うんですけどね。やっぱり
日本の美術の歴史の中で社会的な問題とか政治的な問題とかそういう問題をやっぱり日本の美術は、やっぱり戦前の、時からやっぱり戦前のその軍国主義になっていく時の政府の弾圧からこれは戦後になって、軍国国家なくなっちゃったけどアメリカがやってきて、でそうするとアメリカは冷戦体制の中でそういうやつは抑えちゃって、アメリカ抽象表現主義はいいけどみたいなそういうやり方でこう来てて、ボルタンスキーとかだからボイスとかキーファーとかそういうタイプの作家は日本から出てこないですよね。そういうことをやっちゃいけないっていうのが日本の美術になっちゃってるからやっぱりもうちょっとね、みんな好き勝手に表現すればいいんだと思うんですよ。もう本当ジェンダー問題でもいいし何でももう社会問題っていうか自分にとっての非常に切実な問題を作品にすればいいんだと思うんだよね。今後はね、いろいろこういう感じじゃないけど、こういう彫刻、作りたいアイデアがいくつか、アイデアというかいくつかイメージがあるんで、それを作っていきたいなっていうのと、今はその地域の問題というか、歴史の問題というか、だから去年はなんか米子の市立美術館で小さな個展をやったんですけど、その時はテーマに出雲信仰はアートになるっていうテーマで、1910年代ぐらいから1940年代ぐらいにかけての日本の中の問題、それを出雲信仰にかけてあれした作品作ったりしました。だからそういうのも作っていきたいなと思ってる。